皆さんお疲れ様です。ご家族でバーベキューされていた方とか釣りしていた方がもう全員帰っちゃいましたんで、完全ソロになりました。はい、今日はですね、この、バーベキューグリルですかね。焚き火台みたいに使おうと思ってるんですけども、武田コーポレーションさんの、ものです。で以前ネットで調べたら、なんだっけな、ドンキホーテとかで安く売られてたり、あとは、ちょっとメーカー忘れちゃったんですけど、はい、今でも売ってますけども、それと同じものじゃないかということで、ちょっとこの辺のロゴが違うだけで中身は同じっぽいので、買ってみました。組み立てはネットで見た限りでは簡単だったんですが、これはハンドルですね。これは網とロストかな。これ敷くだけか。ハンドル。で完成か。はい、組み立ては今日初めてだったんですけど、簡単で、した。これなんだろう、何時かのチャイムかな、5時なのかな。でネットで見てたんですけど、これを逆に刺すとですね、ここから薪がくべられたりするっていうのと、あと鍋も置きやすいってことで、今日はこんな感じで使ってみたいと思います。はい、今日は久々に炊飯をしたいと思います。米はそうですね、30分ぐらい浸しておきました。
うちょっとかな。そろそろご飯が炊けたようです。ちょっと炊けてますね。ちょっとなかなかわからない感じなんですけど。はい、火を止めて蒸らしたいと思います。はい。火も少し落ち着いてきましたんで、ちょっと、これから、イワシのかば焼きを作りたいと思います。こんな感じかな。ちょっと暗くなってきたんで、ちょっと電気つけます。あんまり変わんないか。もういいかな。じゃあイワシを投入。ジューって言わないな。ちょっと火力が弱いんですかね。まあ、表面を、軽く焼きます。後からタレで煮詰めますんで、軽くでいいと思います。
はい、多分もう皮目の方が焼き色がついたと思いますんで、返します。取れちゃった。やっぱちょっと酸味が多かったですかね。ちょっと5匹いるしか売ってなくて、本当は2匹とか2尾で良かったんですけど、ちょっと欲張っちゃいました。